いつもご視聴くださりありがとうございます。今回はワードの差し込み文章を使ってはがきの宛名面を作っていきたいと思います。それでは始めていきましょう。はい、まずですね、ワードで差し込み文章をするにあたって Excel を使ってですね、このように住所録を作成する必要があります。そして今回は簡単に、氏名と郵便番号、そして住所1、住所2というふうに住所録を作成しています。そして1行目はですね、このように必ずですね、タイトル行を作ってあげてください。マンション名が入ったりして住所が長くなる場合は、このように住所2という欄を作って住所を2つに分けておくことで宛名の見栄えも良くなるので、このように分けておきましょう。そしてこちら住所2の中にですね、数字だけ入れることがある場合はですね、普通にこのように入力をしてエンターキーを押すとですね、このように日付に変わってしまいます。なので数字だけを入力するときはキーボードからシフトキーを押したまま数字の7を押していただいて、このようにシングルコーテーションを入れた状態で、数字だけを入れてあげます。そうすることで数字の入力ができるようになります。またこちら緑の印が出てくるのですが、特に気にする必要はないのですが、クリックするとですね、このように左側にエラーのマークが出てきています。そしてこちらエラーを無視するというのを押すとこのように消えてくれます。こちらの作業はしてもしなくてもどちらでも大丈夫です。はい、そしてまず Excel で住所録を完成させて、キーボードからファンクションキー F12 を押して、ご自分の分かる場所に名前をつけて保存をしてください。今回私はドキュメントの中にこのように保存をかけています。保存をしたらですね、一度 Excel ファイルは閉じてしまいます。はい、それではワードを立ち上げて差し込み文書をしていきます。まずですね、こちら差し込み文書タブをクリックします。そしてはがき印刷をクリックします。宛名面の作成をクリックしましょう。はい、そうするとはがき宛名面作成というのが出てきます。まずは次へをクリックします。次にはがきの種類を選んでいきます。今回は年賀状の宛名を作りたいので、こちら年賀初中見舞いが選択されている状態で進めていきます。また他にも通常はがきや往復はがきなどその時の用途に合わせて、このように種類を変えて作成することができます。それでは年賀のところにチェックを入れて次へ進みます。はい、そして次に縦書き横書きを指定します。縦書きで作成される方が多いかと思いますので、こちら縦書きで進んでいきます。そして差出人の郵便番号を住所の上に印刷するというのがあるのですが、現在差出人の郵便番号ですね、こちらの下の郵便番号の赤い枠に入っています。こちらチェックを入れることで郵便番号がこのように上に表示されるようになります。こちらは好きな方を使っていただいて大丈夫です。今回はこちらチェックを外した状態で、下の赤枠に郵便番号が入るように進めていきます。それでは次へを押します。はい、次にですね、書式を指定します。今回はフォントをですね、こちら HG 行書体を使って作成していきます。こちら下三角を押すことでこのようにたくさんの書式の中からお好きなのを選んでいただけます。またこちらのフォントはですね、後でも変更することができます。はい、そしてこちら縦書き時の番地の書式を指定してくださいとあります。こちら2つともチェックを入れている状態にしておきます。チェックを入れていることで Excel で入力していた数字の部分をですね、このように漢数字に変換して、表示してくれます。それでは次へをクリックします。はい、そして次に差出人情報を入力していきます。宛名面に差出人の情報を入れたくないという方はですね、こちら入力する必要はありません。
宛名面に差出人情報を、入れておきたい方はですね、こちらチェックを入れていただいて、必要箇所に入力をしておいてください。それでは次へ進みます。はい、ここで先ほど Excel で作成した住所録、こちらを参照していきます。既存の住所録ファイルにチェックを入れます。そして参照をクリックします。はい、そしてですね、先ほど保存をかけていた場所を開いていただいて、Excel の住所録クリックして開くを押しましょう。次に宛名の継承を指定してくださいとあります。こちら現在様になっているのでこのまま進んでいきます。下三角を押すとですね、このように選べるようになっています。それでは次へをクリックします。はい、これで設定は終了になります。こちらで完了をクリックします。はい、そうするとこのようにテーブルの選択というのが出てきます。私のところに住所録友達と出ているのですが、先ほどの Excel のファイルですね、私はこちらシート名を住所録友達というふうに入力をしていました。こちら入力されてない方はシート1というふうに出ているかと思います。なのでこちら、シート1と出ていたらそれで大丈夫です。このまま OK にします。そうするとこのように Excel で作成していた住所録の内容がはがきの宛名の中に入ります。そしてこちら差し込み文書タブの中のですね、こちらの三角の部分、次のレコードというふうにあります。こちらクリックしていただくとですね、このように順番に一人一人見ることができます。それでは一度先頭の方に戻します。そしてこちら結果のプレビューのところ一度クリックしていただくとですね、ここに住所1が配置されていて、こちらに住所2というのが配置されています。もう一度結果のプレビューを押します。そしてこの住所2に入っている箇所を少し文字が切れているように見えます。そういう場合はですね、一度この住所の中でカチッとクリックをします。そうすると右側にこのように白い四角があります。こちらにマウスポインターを合わせるとこのように白い両矢印に変わります。この時にですね、ぐーっと引っ張っていただくと、綺麗に収まる箇所があるかと思います。このように調整してみてください。またこちらのお名前の部分もですね、もうちょっと文字を大きくしたいだとか、位置を変えたいという時はこの中でカチッとクリックをします。そして位置を移動する場合はですね、ちょっと線がごちゃごちゃして見にくいのですが、一番外枠にあるこちらの線の上に合わせていただくとマウスポインターの形がこのように変わります。その時に、ドラッグでですねぐーっと動かしてもらうとこのように動かすことができます。そしてこちらの差出人の住所ですね、ちょっと文字が小さいかなと思うので大きくしてみたいと思います。一度画面を少し大きくします。はい、そしてですね、一度住所のところカチッとクリックをします。そうするとカーソルが入ります。こちらですね、住所の箇所ドラッグでぐーっと選択をします。そしてホームタブをクリックします。そうするといつも文字を変えるのと同じで現在9ポイントになっています。こちらで好きなサイズに変えていただくことでこのようにですね文字を大きく変えることができます。そしてこちらのフォントですね、文字のフォントを変えたい時も、一度カチッとクリックしてですね、左上に出ているこのプラスのところカチッとクリックするとこのように全体の選択になります。この時にホームタブの中のこちらのフォントからですね、好きなのを選んで後からでもこのように文字の書体を変えることができます。そして一つ変えたらですね、他のも揃えないと書体がバラバラになってしまうので、その時はですね、一つずつこちらもクリックをして左上のプラスのところをクリック、そしてフォントを同じように揃えてあげましょう。こちらもクリックをして左上のプラスをクリック、そしてフォントを同じのに変えてあげます。はい、このような感じですね。そして最後に
こちらの差出人の郵便番号なのですが、私のパソコンではこのようにずれて出てくるのですが、もし綺麗にはまっている方はその状態で大丈夫です。同じようにずれて出てくるという方はですね、この右側のですね、灰色の点々点々となっている箇所があります。こちらにマウスを当てていただくと、マウスポインターの形がこのような形に変わります。この時にぐーっと引っ張っていただくとですね、このように4桁の数字が動いてくるので、まずこちらで、揃えていきます。そしてこちらですね、前の3桁のところも数字が隠れているのですが、こちらもですね、ここに灰色の点々点々という線があります。こちらにマウスポインターを当てて、マウスポインターの形がこの形になった時にドラッグで右にぐーっと引っ張ってください。そうすることでこのようにですね、綺麗に出てきます。また微調整したい時はですね、右下にあるこの四角いところですね、こちらに当ててもらうとマウスポインターの形が白い両矢印に変わります。この時にドラッグで少し動かしていただくとですね、このように綺麗に枠の中にはまるかと思います。もし差出人の郵便番号ずれてる場合はこのような形で、調整してみてください。はい、それでは一度差し込み文書タブをクリックします。はい、そしてですね、注意していただきたいのが、例えばこの住所の大きさやフォントを変えた場合ですね、2枚目3枚目に出てくる他の方もですね、連動して全て同じように変わってきます。なので印刷をかけるときは一度お一人お一人きれいにですね、このように宛名にはまっているかというのを確認してあげてください。そして何も問題なければですね、次に印刷をかけていきます。それでは最後に完了と差し込みをクリックします。そして文書の印刷をクリックします。こちらすべてにチェックを入れて OK を押すとですね、1人目から10人目すべて印刷がかかります。そしてこちら現在のレコードにチェックが入っていると、現在表示されているこちらの斉藤さんだけの印刷になります。そしてこちら最初のレコード、最後のレコードとあるところはですね、例えばこちらに5と入れて、最後のレコードに7と入れたとします。そうすると住所録に入力をしていた5人目、6人目、7人目だけの印刷がかかるようになります。一度これで OK を押します。そうするとこのように印刷の画面が出てきます。プリンターにもよるので表示は変わってくるかと思いますが、一度プロパティを押します。はい、そしてですね、こちら用紙のところ普通紙になっていますが、インクジェット紙を買われている方はこのようにインクジェット紙に変えて、こちらもですねカラーのままでもいいのですがグレースケールに変えて印刷をしてあげるといいかと思います。そして印刷をされるときは1枚ですね、いらないはがきなどに試し印刷をされることをお勧めします。はい、今回は宛名面の作成についてご説明していきました。これからもパソコンに関する動画を配信していきます。皆様からのコメント、いいねボタン、チャンネル登録いつも励みになっています。ありがとうございます。それでは最後までご視聴ありがとうございました。